はい、速稼塾の久保です。今日はね、コメントの方をね、返信していこうかと思いますね。こんなコメントをいただいてます。高橋法律さんからです。法律さんと呼ばせていただきますね。法律さん、暗号通貨リップルが来ない理由というので、書いてくださってます。まあ、暗号通貨のリップルに関しまして XRP につきましては、まあ、私が知った時って1円だったんですよね。それが現在30円ぐらいなんで十分値上がりしてるなと思うんですけども、今この時点でね、30円前後でリップルっていうのを XRP っていうのを知った方が投資しようかな、どうしようかなと思った時に、まあこうね、値上がりはしないよっていうふうなね、リップル来ないよっていうふうな一つの考え方がここで提案されてるんですよ。とすればですよ、あの値下がりにかけることもできるんです。空売りの方でね、利益を取ることもできますんで、リップルが値上がりしようが値下がりしようがどっちでも利益を取ることができますので、利益が取れないよってことではないということは、まあ、ご理解くださいませ。で、高橋さんとしては、その法律さんとしては、リップルが来ない理由をこういうふうに、考えてますよってことでね、挙げられてます。まずね、煽り YouTuber が多すぎ、視聴回数も微妙なのに1日5本とか出している。ということなんですかね。すごくリサーチしてますね。私もね、 YouTube 人のを見ることがないんで、そんなにあるのかなっていうところですけども、リップル社から資金が出てますよねと。まあそうですよね。リップル社は XRP との関係はないまま、たまたま大量の XRP を所有してるだけと語っています。イルミナリティカードのバンクメジャーで、円マークが食べられていますが、リップルグラデーションでね、で XRP を大量にばらまいている。他の裁判は勝訴しているのに、証券問題はまだ結論が出ていない。敗訴だと販売自体ができなくなるらしいと、はあ。上位互換にステラルーメンがある。ステラルーメンはヨハネの目視録でサタンのコイン666のコインより格上。リップルはこれだけ、来ない理由がありますということでございますね。で、来ない理由がたくさんあって、逆に来る理由もあると思うんですけどもね。来る理由は今回語られてませんけど、それは皆さんでリサーチしてくださいってことです。結局ね、その法律さんがこうすごくね、重要な情報をもたらしてくださってますけども、これをその通りだと思う人も、それは選択なんですよ。そうじゃないだろうと思うのも選択、要するに個人の選択で、まあ、暗号通貨なり投資っていうのは売買するってことになってきますんで、このね、法律さんが言われていたから、XRP にチャンスがないと思うのもあなたの判断。言われてるけども、チャンスがあるんじゃないかな、ないんじゃないかなって、これも一人一人が考えることですからね。で、法律さんは貴重なね、こういった情報を提供してくださってますんで、これをね、なんでこんなこと書きやがってっていうふうに潰すものではないんですよ。だからこれからどう考えるかってことを膨らましていかないといけない、そういう力量が投資家には求められているのかなと思いますし、まあ私はね、 XRP をね、43円の平均取得単価で買ってしまったんで、まあ高橋さん、法律さんのね、言われる理論を元にすれば、私はね、もう下手を打ったということになりますんでね、まあ、それもね、投資の楽しみの一つかなと思います。あくまで余剰資金でやってることなんで、私がね、リップルが明日消滅しても、ああやっちゃったで済むんですけども、ただここにね、貴重なお金を放り込んでる方は冷や汗もんだと思います。もうその辺も込みでね、今日イグジットして現金に少しでも変えるのか、それとも期待を持っていくのか、それはそれぞれ考えていただければいいのかなと思いますよね。まあ XRP っていうのはね、まあなんて言いますかね、暗号通貨バブルの中で生まれた本当泡の一つだと思います。その泡がどうなるのか、こうなるのかってことは、まあ私には判断つきかねます。まあ私はね、テクニカルの理論だけでやってますんで、そのテクニカルの技術がまだ追いついていなければ、せっかくテクニカルでね、買ったのに負けるってこともありますし、私のテクニカルの理論が幾分でも正しければね、利益確定のチャンスは訪れるんだと思います。現在30円、31円だったかな、31円ぐらいで推移してますので、43円で買った私は4分の3に資金量を減らしてるって状態になってますんで、知名度ではないですし、まあそこそこの金額をね、エグジットできるんですけども、まあもうちょっと予想見ようかなと思いますよね。堀さん、これからもね、XRP、その見識深い、コメントをね、またこれからもいただきたいと思います。ありがとうございます。それでは失礼します。